こんにちは。弊社のチャンネルへようこそ。ここでは最新のニュースと印象に関するコメントやフィードバックを共有するために集まります。この会話の一部となるためには購読をお忘れなく。では始めましょう。日本の石川県の都地方で午後4時10分ごろ震度7の地震が発生。気象庁は大津波警報を発令し、石川県の都だけでなく新潟、富山、石川各県の沿岸部にも津波警報が出された。テレビ各局は正月特番の中断し、緊急番組で地震の状況を伝えた。女性アナウンサーがヘルメットをかぶり避難を呼びかけた様子も報道され、大津波警報は東日本大震災以来の発令となった。テレビ局の人ら、お正月に休めるように特番をいっぱい作っていたのに、それも流せなくなるものもあるでしょうし、皆さんこれから順次出勤になるんでしょう。きっと今から現地に向かっている人も一定数いるでしょう。大変ですけど、そういう仕事ですね。普段忘れがちで、エンタメ業と錯覚してしまいますが、実際は社会インフラです。頑張ってください。確かにバラエティ番組を楽しみにしていた方も多いでしょうし、僕のその一人ではあるけど、今はそれどころじゃないよね。国民の人命に関わるわけだから、テレビ局は普段はバラエティ感覚で楽しむものかもしれないけど、こういう災害の際はしっかり公共インフラとして災害情報を提供する役割を果たすことが大切だと思う。それが公共に電波を発信する局の任務ではないかと感じる。別に年始のバラエティ特番なんて延期とか後日放送とかでも全然構わない。今はとにかく地震、津波から国民を守れるような放送が第一だと思う。緊急事態の今日のような時はニュース一よでしょうがない。命に代えられるものはない。現地ではすでに被害がたくさん出ているようです。現地の方々の無事を願いましょう。バラエティは別日に見れたら十分です。今日の頻発地震は東日本大震災を思い起こします。あの時も等間隔で何度も地震が発生していました。東日本大震災を思い出してくださいって何度も言っていて、内陸地の被災経験者ながら多少辛い気持ちにはなりますが、緊迫感がすごい伝わってきて、テロップでも大きな文字で呼びかけていて、該当地域の方々にすごく良いと思う。 3.11 を思い出させるような大津波警報が出ているわけですから、予定されていたバラエティ番組休止は当然です。日本海側に住んでいる皆さんは引き続き津波に警戒、命を守る行動を最優先でお願いします。熊本地震で経験しましたが、メディアが一斉に押し寄せて避難中の我々に結構迷惑かけられた印象があります。状況をいち早く伝えることがメディアの仕事だということは一定理解しておりますが、実際には避難経路を塞いだり、被災者のコメントの取り合いが散見されました。メディア各社押し寄せられると混乱の要因になります。特にヘリコプターはかなりストレスです。取材手法などくれぐれも注意していっていただきたいと思います。格付け、笑い点、ドリフ、それどころではなくなった。通常放送は今日は無理な状況になった。元日早々人命が大事。皆さん落ち着いて行動してください。アナウンサーの皆さんも必死になっているはずです。東日本大震災を思い出して行動してください。気が切れないですね。ここは長野県の北部ですが、震度5弱でもかなり強い横揺れが長く続きました。2014年の白馬地震の際は震度5強で、自宅から車で5分程度の会社の滝の屋にひび割れ等の実損が発生しましたが、それ以来の大きな揺れでした。各局もやはり震度7レベルになると緊急事態の対応を最優先するのは当然だと思います。金沢です。ものすごい揺れました。家族でタンスや食器棚を押さえ、お皿も割れました。食器棚を押さえてなかったら確実に倒れるくらいの揺れでした。小学校低学年の息子は放心状態でしたが、家族が棚とか押さえてるので机の上のコップ4つを必死で押さえてました。しばらく1時間くらいしてから怖くて泣いてました。まだ余震のたびに棚とか押さえてる状況です。これは仕方がありませんね。人命や情報のが大切ですから、テレビ局の方は大変ですが、一人でも多くの方が助かるように報道をしてください。 NHK の山内泉アナウンサーの呼びかけは切迫しててすごかったです。
残念なことに元日ということで各報道機関はパニックになり、ほとんどの局から画像を流すことができていません。実際の被害などは下の日の出を待たなければならないのも現実でしょう。遠く離れた関西でも揺れましたので、被災地の状況が心配されますし、強い揺れが連続しているようで広範囲の被害が予想されます。そして交通機関が全面的にストップしているようで、今後の影響も懸念されるところです。何とか被害が最小限で収まるよう祈るばかりです。仕方ないよ、特番より人の命が大事。こんな時に見てられない。離れた場所ですが、今まで感じたことがないくらいの横揺れでした。それでも一緒にしがみつかないといけない感じでした。最初の大きな揺れ以降も震度4あたりの地震が続いてます。情報カメラで走って逃げてる人がいました。今も石川県で3万件を超える停電があります。これから暗くて寒くなる中、震源地に近い人は不安でしかないと思います。その人たちは特番どころではない。被災された方々、影響が強く残るエリアの方々、怪我のないようにしてください。心よりお見舞い申し上げます。大規模災害の際にはテレビ局は災害情報を放送することが放送法で義務付けられています。また速報性があり、迅速に情報を伝えることができることと、災害で放送設備が被災して放送ができなくなっても他のテレビ局が確実に災害情報を伝達することができるようにするために、大規模災害の際にはテレビ局は一斉に災害情報を放送しています。テレビ番組は仕方ない。これで正月番組を流し、小さい映像で地震の状況を放送していたら大炎上は免れない。メディアは社会インフラの一端を担う。とにかく情報を発信する義務がある。人さえ無事ならやり直しはできます。地震の揺れの時パチンコ屋さんにいたが、敗者組はパチンコ屋にあるテレビにみんな釘付けになって見ていたが、勝者組は我が関せずでパチンコ台から動く気配が全くなかった。勝者組は南海地震が起きて津波が来ても多分台から離れることはないんだろうなと思った。史上最悪のタイミングでの大地震になってしまった。明日明後日の箱根駅伝にも影響を及ぼす可能性もある。学生たちはこの日のために必死にトレーニングしてきただろうし、中止になったらあまりにもかわいそうだが、被災者の人のことを思うと怒りをぶつけることなんて当然できないし、複雑な感情が込み上げるだろう。どうなるか続報を待ちます。そして被災者の皆様の無事を祈ります。放送時間を変えれば良いだけだからな。時期がずれ込むならテロップで正月に放送予定だったとか注釈を入れれば良いだけだし、今は地震、津波の対象地域の安全確保の方が優先。それでも年明け早々気が気ではなくなったけど、兵庫県北部に津波警報が出たこともあって、サンテレビは事前に収録していた緊急避難勧告の放送を多言語で流していました。かつて阪神大震災で被災経験のある放送局ならではの対応だったと思います。運転中いきなりカーナビが NHK に切り替わり、逃げてくださいと大きな声で放送された。状況が飲み込めず驚いたが、東日本大震災を思い出してくださいの叫びでハッとした。場所は遠いが気持ちはすぐにあの時のあの時間に戻った。 NHK 叫び続けてくれてありがとう。正月でも災害に休みはない。皆さんのご無事を心から祈ることしかできない。地震中継で現地の海辺の街を映しながら高台に逃げてと繰り返してましたが、日が暮れるとその街に灯りがなく停電してるとのことでした。ということはテレビが見れなくて高台に逃げての呼びかけが届いてないですね。皆さんラジオやネットで情報を得てるのでしょうか。特に高齢者の方は避難できてるのでしょうか。また寒空の下高台に逃げた人に暖や食料が届けられてるのでしょうか。まさか元旦に大地震が起こるなんて誰も思わなかったと思います。実家帰省してる方、旅行中の方、震源地にも多くいるのでは。正月番組より人命の方が大事です。どうか一刻も早く普通の生活に戻れるようにと願っています。